おお、ニジマスくんか。ニジマスなんだ君は。いきなりかかった。これはニジマスか。ありがとう。おお、またかかった。めっちゃいる。おお、あ、今度はヤマメだ。あ、ニジマスか。ごめんごめん。ありがとう。めっちゃ来るな。ニジマスくんか。サンキュー。ありがとう。そこ園庭だけ売っていきましょうか。ニジマスですね。じゃあ俺あっち行っていい？はい、どうぞ。サンキュー。ちょっと重いの投げてみようかな。さあ、ちょっとサイズアップしました。またニジマスかな。ちょっとサイズアップ。ニジマスだと思います。なんかツルツルしてるけど、なんかそんな感じに見えますよね。なんか銀使うですよね。鳴らしますよ。おめでとうございます。ニジマスか、その暴れ具合は。
おお、いいサイズ。そうですね。うん。ここは1匹かな。おお、チビが。結構元気よく飛び出してきましたね、岩陰から。まあまあまあ、ナイス。ありがとう。いいよね。おお、なんか野生味のあるレインボー。
綺麗だな。よいしょ。おー、いいとこかかってる。いいね。よし、ありがとう。よし。はいよ。Thank you。はいはい、ちょっと待ってね。今取れかかってんじゃん。よし。Thank you。はい、オッケー、ありがとう。
ニジマスくん、サンキュー。君もニジマスか。ヤマメっぽいんだけどね。ちょっと弱らしてからじゃないか。よし、ありがとう。おお、やった、おめでとうございます。ここの辺からか。やばいです、これ超綺麗、超綺麗、おお、超綺麗、超綺麗。やっぱ北海道の岩の綺麗。あ、やばい。ミノですか。いいの。この辺からなんだな。あ、逃げちゃった、写真撮らないと。来た。おお、ニジマス。あ、はい。ちょっとここだけ、ここやっていくんで。来たーい。ニジマスちゃん、セルフ。ここ溜まってるな。レンちゃん。よいしょ。ニジマスですね。芯だけは取らしてちょ。よいしょ。サンキュー。いやー、いいポイントが永遠と続くな。うん、よし。よし。待ってね。よし。すみません。
こっからミノでやります。ごめんごめん。あ、最悪。ごめんごめんよ。フルが立ちた。ごめん。よし、よし。ちょっといいサイズ。グッドサイズのニジマスちゃん。いいね。よいしょ。ありがとう。グッドサイズのニジマスが、まあグッドじゃない、まあなかなかありがとうニジマスくん。ニジマスですね。ありがとう。やばい。ニジちゃん。
ベリーにかかった初めてだよ。ああ、また落ちた。もう嫌だこれ。ごめんごめん、外してやるか。ニジマス？ニジマスか。あんまりでかくないけど。サンキュー。ニジマスですね。イワナ釣れた？釣れないです。イワナ釣れないまだ。俺後ろで1匹釣れたよ。あ、本当ですか。やっぱスピナーなのかな。全然。いや、スピナー投げた方がいいよ。いいっすか、ちょっと投げました。そしたら後ろでみんなに。
ありがとう。こっから上がりましょうか。いやこれは楽しかったな。ワイルドなやつらですからね。水面に上がってきたらさ、うん。ジャンプするじゃん。あいつらいやーってやってるね。大体そこでフックオフするよね。うん。いやーでもすげえな。いちいち僕写真撮ってたんですけど、すごい数になったな。あ、全部写真撮ったの？一応撮ってますよ。10匹ぐらい釣ったような気がするじゃんな。多分そんなもんじゃない。1、2、3、5、1、2、3、4、5、6。あ、これはいないな。何気にちょろっとあったやつ、川登ってって打ったの。はい。いや、すごいなこの川。これが日高のポテンシャルか。しかもニジマス結構いい、たまにいい数出るんですよね。出るよ。結構でかいの出たと思って。25だってでかいやつ30ぐらいまで出るもんね。うん。もう途中からもうなんかネット出すのめんどくさくなっちゃって、もう全部途中引き上げて写真。これ結構でかかったな。口でだよって。おお、でかいねそれは。グニョンって出て。これで22だ、これ25、あと25、30だけでは今上に来た方がやっぱ魚影は濃いような気がする。そうっすね。まあ、しかもだいぶ濃かったけど。うん。だんだんところニジマスやっぱ少なくなってくるのかな。上来て。あ、上に来て、でイワナがもっと行くとイワナになるんですかね。なんかな。でもニジマスが減ってる様子は全くないよ。相当上まで行かないといけないな。だからなんか三角形っぽくないけどな、深くなって。もうちょっと上行けばなるのかでも標高で言っても別に上がってないですもんね、ここね、そんなに。上がってないだって。川がなだらかだもん。里川みたいな感じだよね。そうっすね。あそこにちょっと近い人がここに全部いる。あちょっと好きなは釣れすぎるな。あ、そうかとね。ああいうところとかいそうですけどね。割と。